はい、皆さんこんにちは。またまた安坂でございます。今日はですね、 YouTube 動画、これが求人にも、かなり効果があるっていうところをお伝えしたいなと思います。はい、なんか集客ってね、動画っていうのはもうそれに捉えられがちなんですけれども、そうじゃなくてね、やっぱり自分とこのお店の名前を売っていくっていうことを考えると、ブランディングおよび求人、これにつながってくるということなんですね。だから今皆さんが大変な新卒の求人、これですね、これに非常にやっぱり効果が出るということなんですよね。それは何でかっていうことなんですよね。だからまあネットを皆さんもそうですよね、イメージしてほしいんですけども、まあ最近まで、まあ最近って言われてもそうですね、ここ5年10年前20年前っていうものはやっぱり雑誌っていうのがかなり効果があったんですね。雑誌ですね。これが割と効果があるって言われたんですね、求人にもね。で、皆さんこぞって求人、雑誌に求人出されてた、まあまあ広告っていう部分を出していたんですけども、もうこれを見なくなってきてるんですね、今の、新卒の方はね。ということは、これ何を見出したかということですよ。これもうネットなんですね。スマホです。分かってますよね、皆さんね。スマホを見出したわけですよ。で、ネットをやっぱり見るようになってしまったということは、もうほとんど雑誌を買わないという年代層がどんどん増えてきてるわけです。ことに新卒っていうのはそういった傾向がありまして、あるんですよね。で、やはりスマホからネット、SNS、この辺を、もう異常に使う年代層になってきたということですね。そんな中で、出てきたのがやっぱり YouTube っていうものがやっぱり出てきています。まあ要するに動画ですよね。動画っていうのをやっぱり見るようになってきたという年代層がどんどん増えてきてる。まあ特にっていうか、もう SNS ですよね。これの影響力はかなり強いです。だからこういったものに、左右されてきたっていうことは、そこに向けて発信しないことにはどうしようもなくなってきたということです。はい、各オーナーさんが、まあ美容専門学校周りとかね、やっぱりその美容の、イベントとか、そうですね、ポータルサイトにお金をつぎ込んでね、各種求人というものに一生懸命になっています。でもこれだけで果たして本当にいいんでしょうかね。やっぱり自分たちが発信できるものがあるんであれば、それを、ターゲットに向けてね、ターゲットに向けて発信できるようにしていかないといけないんじゃないかなと。特にこれからの時代はそういったものが必要になってくるんじゃないかなとは思ってるんですね。思ってるっていうか、もう当たり前なんですよ、本当は。これができなければ、やっぱりどんどんその予算が、膨らんできて、経営が成り立たなくなるんですよね。もう集客も一緒なんですよ。集客と求人、これもう本当に一体になって、やっぱり自分たちである程度できるところまでやっていかないことには、やっぱり難しくなってくるんじゃないかなと思います。ですので、本当に無料で自分たちがやったらやるだけ財産になっていくものを考えたときに、僕は動画、YouTube、これをお勧めしているわけです。ですから、そのターゲット層に合わせた、発信の仕方、これは絶対的にあるんで、その辺をもっと理解して、継続的にできるものにしていきたいなと思ってます。はい。できましたら、すぐにでも始めていただければと思います。頑張りましょう。